田の日米野獣対決、サップがタックル、藤田がタックル、サップを倒しました。まずは藤田がファーストコンタクトでサップを倒しにかかりました。起き上がりながら、ここを藤田、さらに攻めていこうという藤田です。まずは立ち上がりペースをつかもうという藤田。ちょっとあのファーストコンタクト2人とも合わなかったですね。なるほど、合わなくて逆に言うとサップがあえてこう引っ込むような形で倒れましたよね。しかしこの戦いのポイントはまずファーストコンタクトにあると語った藤田のその思惑通りか、片足タックルをサップに対して決めていきました。この藤田和幸、サップがちょっと足取ってますね。足取ってますね、ボブが押し取ってますね。ボブサップが藤田のこのかかとを取っております、テクニック的に戦おうという藤田の左足、ヒールホールドで締め上げようというこのサップ。ここはなんとか足を抜くか。抜きました、抜きました、抜いていきました、藤田。藤田選手も抜きましたし、ここからの藤田の攻めです。依然とし、おっと左蹴りを入れました。蹴り入れましょう、一発サップの側頭部への蹴り、そして横のポジション、サイドポジションを取っていきました。最後はもう一度しましたね。フロントからのスリーパー、フロントからのチョークスリーパー。サップの顔が歪んでいる、ね、足をかけて倒す、見事に足をかけて倒した。ここ気抜けないですね、ボブサップは。気抜けないですね。もう一度横に回ろうという藤田。この辺りはさすがにかつてアマチュアレスリングで全日本2回優勝している藤田のこのグランドテクニック、この蹴りで手とか取れやすくなってますから。さあ、ハッ、うん、トですね。